揚げ物のコツはこうやってね、あのこういう細いのを取りながら、糖度の少ないトマトね、で酸味があって、僕は個人的には大好きです。トマトフリッツ、果肉の硬い中くらいの大きさのトマトを選び、熱湯をくぐらせて皮を剥き、幅1センチの薄切りにする。塩コショウをして薄い揚げ物用パートをつけ、次々と煙の立っている油で揚げる。油を切り、ナフキンを引いた上に持ってすぐに提供する。はい、エスコフェから学ぶトマトの揚げ物です。トマトの揚げ物、フランス語でトマトフリッツ、ね、トマトはトマトですね、フライのことをフリッツ、あのこれね、あのフリ FR であるフォーですね。でこの T を発音聞こえますみたいな、フリッツ、トゥ、テは聞こえるか聞こえないがフリッツ、難しいですね。 NHK のフランス語講座でございました。あのトマトのね、このエスコフェね、僕もこれね、このレシピをあの見てですね、驚いたんですけどね、僕のあのマブダチね、ミシェル・トワグロ、あのもうさ 何度も言ってますけど、彼やつが18で僕が20歳の時にジラルデで働いて、モンコパンね、ビューエコールっていうのはジラルデのことを学校って意味で、ね、ミッシェルがですね、ミッシェルの僕ミッシェルのスペシャリティだと思ったんですけど、あいつ結構斬新なことやるので、トマトの天ぷら、あのやつはちっちゃいトマトにですね、なんか詰めて、で蓋をして、でそれをそのまま1個こう揚げてたんですね。でそれを見て、ミッシェルこれかと、あいつもエスコフィエのレシピをバーって見て、トマトのフリッツを見たんでしょうね。であの今日はこう輪切りをするんですけど、彼はあのアンチエでね、やってね、やっぱりみんなあの、まあ、ジラルデさんもそうでしたけど、やっぱりみんなそのエスコフィエのそういうレシピ、古いレシピをあの紐解いてね、アレンジ、現代風にアレンジして、まあ、あのあれですよね、あのエスコフィエはモーツァルトって言われ、ジラルデもそうですけどね、モーツァルトをね、あの小沢誠一さんなんかこう演奏する時、みんなやっぱりこうベースは一緒で、それをこういかにこう編曲というかね、現代的にその変えて表現するかという、ことで、なかなか個人的には、感動しております。材料です、あのトマト、日本のトマトね、これを輪切り、こう、ま、あのあれなんですね、あのエスコフィには、湯むきをしてって書いてますけど、日本のトマトは皮が、本当はあのフランスのトマトは硬いんですね。なのであまあ湯むきしてね、輪切りにしてもいいんです、レシピは。でもまあ日本のあのトマトはもう皮ごと食べられるので、今日はこのまま使います。こっちは粉なんですけど、小麦粉の粉をつけて塩コショウして、あの油で揚げる。それは油もね、煙が立つっていう表現ね、それやっぱりこう強い高い油でサッと揚げるっていう意味なんですけども、そしてバジリコちょっとね、香り付け、いるず、はい、これ白トリュフの塩なんですけど、成城石井さんとかね、そういうところで買えますので、今日はこの塩をつけて、食べたいと思います。それでですね、エスコフィエは、パートっていうのはベニエのパートって言うんですけどね、まあ、ベニエのパートをどういうふうに作るかというと、粉、小麦粉と卵と水で作ります。で、僕の742番で、ベニエをしてますが、その時は小麦粉、卵、ビールを使って、水の代わりにビールを使ってます。あのエスコフェ時代も結構ビールを使います。で今日はですね、パートっていうのは、エスコフェのそのベニエのパートなんですが、なんと僕は見てください、日本が誇る、天ぷら粉、黄金ですよ皆さん、黄金、これは卵も入ってます、これはもう無敵です。で、水で溶かして揚げるんですが、その前にこの小麦粉をトマトにつけるというのは書いておりません。なぜ
僕が小麦粉を使うかというと、このベニエ天ぷら粉をが揚げるとすぐ剥げちゃうんですね。で小麦粉をちょっと先にトマトにまぶすと、見事に、剥がれないでくっつきます。それでは、調理します。まず、はい、トマトを輪切り、まあ、これ切り方ね結構いろいろでいいと思うんですが、まあ、輪切りにしましょうね。こんな感じで切って、でちょっとね水気をちょっと取っておきましょう。日本のトマトは水気が多いので、ちょっと水をね、そうしましたら、はい、黄金の天ぷら粉、ね、僕いつも言うんですよ、これはもうこれ一つ合えば、まあね、ベニエっていう言い方もするんですけど、ちゃんとねこれには卵も入ってますから、もう和風ベニエ粉って言っても過言ではございません。はい、そうしましたらトマトに塩コショウをして、後で塩をかけて食べるので、もう少しですね、気持ち程度です。で先にね、煙が出るぐらいの油って言いますから、油を先につけておきます。胡椒は白い胡椒です。そうしましたら小麦粉をまぶしてあげて、はい、皆さん、大体、まあ、煙が出るほどって大体180度強ですね。でこの黄金のちょっと温度をね、こうちょっと見てみましょう。あ、まだ全然180度って言いますから、もうパリッという感じですね。皆さんね、これねピストルじゃないんですけどね、これ温度計なんですけど、アマゾンでこれ本当プロ中のプロで、こういうの我々使うんですけど、見てください。こうやって刺すと今190になりました。これでは、ね、温度が出るんですよ。マニアックな方はぜひこれを買ってください。大体こうやって、あ、ね、皆さん見てください。じゃあ180度強なので、まず一発目、ね、粉をつけて、おっと、揚げ物のコツはこうやってね、こういう細いのを取りながら揚げていくっていうのが、きれいに、はい、いい感じに揚がっております。じゃあ第2弾いきます。この天ぷら粉はですね、通常よりも薄くしております。でもし衣をもう少しつけたければ、もっと溶くの水の少なくすればいいんですけど、これイメージはこうやって薄く、
あげるっていうコンセプトなので。最後のトマト、はい、きれいに揚がりました。では盛り付けに行きます。じゃあバジリコをあしらってあげて、はい、出来上がりです。これ白トリュフの塩です。黒トリュフもあります。やはり粉をつけて天ぷら粉をつけて正解です。全然皮がね。でこれ糖度の少ないトマトね。で酸味があって僕は個人的には大好きです。でもしそのフルーツトマトね、甘いトマトを使ったらまたこれ全然そのタッチが違います。せっかくねバジリコがあるので、まあバジリコを添えるとまた全然タッチが違います。今日合わすワインはフランスのボルドーです。シャトーダルシャンボー、グランでございます。ソビニオンブランセミオンでございます。レモンの皮の香りがあって非常に酸味があって素敵ですね。本当に毎回そのエスコ百数年前によくこういうね、今現代でもトマトの天ぷらなんて考えない、普通ね今でも考えないですよね。それをもう百数年前にこういうものを考えてたなっていうのはもうインドもびっくりでございます。なかなかルーです。どうぞトマトの天ぷらだったらみたいな、驚くと思いますので、皆さんでチャレンジしてみてください。ルーです。